骨ベースのスープにもマヨネーズが混ざってる。あ、スープの中に？そう。あ、じゃあ美味しそう。マイノリティじゃないのかもしれない ね。そうかも、うん。コーラと牛乳混ぜて飲む？でもカップラーメンの塩と牛乳は混ぜたこと、あ、それはいけると思う。なんかラーメンと塩ちょっとこう牛乳まろやかになる。そう。へえ、うん。でもコーラと牛乳を混ぜて飲むっておっしゃった方も、うんうん、言ってたよ。コーヒー牛乳炭酸抜ければコーヒー牛乳になるって。絶対なよ。私は嘘だと思う。なんかどうせの抜けるまで待つのかな、炭酸抜け。あ、だったら、だったらコーヒーと牛乳を混ぜればいいんだよ。ね、うん、そんな感じのマイノリティレポートなんですけど、うん、はい。なんかありますか？なんか、例えば、うん、地元の変な風習とか。地元の変な風習。あ、変ってことではないんだけど、うんうん、私、名古屋出身なんだけどな、うんうんうん、名古屋ってほら、コーヒーを頼むと、うん、絶対に何かサービスで、モーニングついてね。うん、ついてるね。そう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 。でね、例えばパンとか卵とかついてくるんだけど、うん、パン、卵だけだと結構、ここはしょぼいねって、モーニングセットが少ないねって文句を言われるぐらいなのね。だからもう喫茶店とかも、うん、もう、おまけがついてくるんだ。うちの近所のお店は、うん、卵とサラダと茶碗蒸しがついてくる。すごい、うん、茶碗蒸しとか求めてないんだけどね、本当はコーヒー飲むときに合わないし、うんうん、でもこの店の心意気として、だから上京したとき、私結構上京したの、うん、そんなに前じゃないんだ、結構この業界まだ短くって、うん、そう、でも上京した時の一番最初の違和感、うん、東京はコーヒーを頼んだのにコーヒー以外何も出てこない。逆に文句、名古屋って素敵なところなんですね、遊びにおいで。はい、おばあちゃんち名古屋。あ、そうなんだ。生まれだけ名古屋。そうかそうか、うん、その後関東の方に、ね、横浜。横浜変な風習ない？横浜全部ジャンをつけるとかない？いや、そんなことなんか言いますよね。だけど、うん、みんなジャン使ってる気がする。うーん、でもうちの近くはなんか、うん、あれ、変な動物がいっぱい出る。うん、変なのがいっぱいいる。なんか、うん、錦蛇とか、おー、キツネとか。キツネ？うん、キツネ、野生の？そう。キツネが出るって初めて。うん、埼玉タヌキならいるけど。そう、タヌキ、タヌキは死んじゃってた。死んじゃった。結構みんなすごい自然豊かな土地にいるんだな。うん、そう、うん、あんまり関係なかったかな、ごめんなさい。一応地元の変な、うんうん、変な、うん、変な生き物、きっと地球外生命体だってことにしときます、うん、多分その死んでた狐は怪しいよね。タヌキ、タヌキ、タヌキ、ごめん、ちょっといい加減になってた、私の仕切り方がね。ごめん、片付けようと思ったよね。すいません。みのりはなんかない、うん、私、自分が変わってるって言われることならあります。うん、わかる。なんか、わかる。私、もう、よく変人って言われるけど、なんか、バレないようにしようと思ってたの。そう、言われないように思ってたんだけど、バレた？結構、なんか、にじみ。にじみ出てるの？わぁ、うすうす。ね、感づいてたよね、割と。なんか、夏が終わりかけの頃って、道端にいっぱいセミが落っこちてるでしょ、うん、なんか落ちてると全部拾って帰ってきちゃったりするの。なんで、わかる。何に使うの？いや、埋める。なんか、そう、拾ってきちゃうのいっぱい。気づいたら十何匹になって。お墓を作ってあげるってこと？そう、埋める。すごい。うん、超いいね。変わってるって言われた。死んでるように見えて、近づくといきなり動いたりしない。あ、見て。そう、そういうのは、ね、もう息絶えそうなやつも持って帰って、あ、動いてても見える。そうそうそ
でも食べてくれないのよね、もうあそこまで行っちゃうとね。だからもう、そう、そっと動かなくなるまでお部屋の中に置いといたりする。セミって何食べるの？わからないから、リンゴとか適当になんか。食べなくない？リンゴ！リンゴ難しいんじゃないかな。だから食べなかったんだ。ねえ、そうかもしれない。しまった。私はちょっと。私はただの11度ぐらい上げて。はい、はい。はい。こんな風に、ラジオの前のあなたの変な癖をカミングアウトしてください。自分だけの価値観でなく、他人の価値観に照らし合わせることで、それがマイノリティなのか、マジョリティなのか判定しますよ。皆さんからのマイノリティレポートをお待ちしてます。